かしい。あんまりやないか、こんなマネがどうして許されるんや。もうおよしなさい、ジョージ君がこんな姿をお二人に見せたいと思いますか。思うわけがない。姉貴、気持ちはわかるが、今は南條先生に任せるんだ。あんたには分かんないわよ。ジョージが殺されたのよ。ジョージ、ジョージ。南條先生の言う通りや。ジョージのこんな無体な姿をいつまでも見ていたらあかん。ジョージのためにも今は耐えるんや。南條先生、手当てをして。血が足りないなら輸血を。私とジョージは同じ血液型です。だからお願い、南條先生。エヴァさん、お気の毒だが、今のジョージ君に必要なのはあなたの血ではないのです。キリエ、みんなに毛布をかけてやれ。風邪をひいちまう。ええ。
おはようございます皆さん。おや、これは立派な魔法陣で。話を聞かせてもらっています。お亡くなりになられたのは4人ですか？心よりお悔やみを申し上げます。すまねえな、エリカちゃん。取り込み中だ。部屋で待っててくれるか？そういうわけには参りません。現場検証は探偵の権利ですので。お前に用はないと言ってんだぜ。部外者はおとなしく引っ込んでろ。現場検証を妨害する容疑者が犯人であるミステリーは三流というのが私の持論ですか？お前の都合など知るか！出て行け！お前なんかお呼びじゃねえ。エリカちゃん、ほんまにすまんが、部屋に戻っててくれんか。今は取り込み中なんや。ジョージー、ジョージー、どいてください。現場検証できません。もしそれが必要なら俺たちがするし、警察がする。お前にみんなの亡骸をさらに恥ずかしめる権利なんかあるわけがねえ。探偵権限。探偵は全ての現場を検証する権利を持つ。そこをどきなさい、後ろ宮バトラ。これは人間側に認められたゲームの正当な権利よ。ご安心を。死者の尊厳を犯すことが目的ではありませんので。別に喉の切り口なんておぞましいもの覗きたくありませんし、私が知りたいのはもっと別のことです。つまりこの殺人を誰が行ったかです。南條先生、それから皆さん、特に第一発見者のバトラさん、いろいろとお尋ねしたいことがありますので、ご協力をお願いします。だから何の権限があってだよ。私が探偵だからよ。さて、ラムダの第一の晩、楽しませてもらおうかしら。死体は4つ ?2 つ足りないわ。まあ、6人殺す義務もないわけだけど、そういう遊びだしね。あの子、空気読める子だから、あと2人もどこかで殺してるに違いないわ。
これ、どういうこと、どうして魔法陣が。きっとベアトリーチェ様の真似がしたかったのよ。あっはっ、へったくそな魔法陣。真似どころじゃないわよ。人間の誰かがベアトリーチェ様の仕業に見せかけるためにわざわざ書いたんだわ。とにかくベアトリーチェ様に報告を。ゴールドスミスの秘密を守る仕事だけでもお腹いっぱいなのに、迷惑な話ね。でも全然美しくない殺人だわ。別に密室でもないし不可能犯罪でもない。こんな無様な殺人、ベアトリーチェ様に全然ふさわしくないわ。フルド・エリカか。予期せぬ事件に予期せぬ女、そして19年前の予期せぬ男。気分はバトラーに解かれるし、今回のゲームは普段とまるで違うわ。何がどうなってるの。行くわよ。はい、お姉様。パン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 。こんな感じでどうでしょう。トマトの感じがちょっと可愛くなったと思います。実に良いですよ。シャノンさんもなかなか分かってまいりましたね。食堂の準備ができましたよ。いつでも運べますからね。もうじきですので配膳車の準備をお願いします。終わったよ。源氏様は？まだいらっしゃらないの。珍しいわね、寝坊されるなんて。あの源氏さんでもお寝坊をね。親族会議の最中だというのに緊張感に欠けてますね。カノンさん、起こしてきてあげてくれませんか？はい。寝ぼけ眼の源氏さんってどんな顔なのかしら。私もご一緒しますよ。カノンさんは今朝起こさなかったんですか？僕は昨夜使用人室でそのまま寝ちゃったんで、控室には戻ってないんです。
源氏様、カノンです。おはようございます。あらあら、まだお休みかしら。失礼します。誰かのいたずらでしょうか。わからないけど、こんなの今は気にしててもしょうがない。源氏様、失礼します。おはようございます、源氏様。源氏さんらしくもない。朝でございますよ。源氏様。なんですかこれは。何よこれ。首がすっぱり、やられてる。エイリア、相当の刃渡りのものでなければここまでの切り口にはできまい。どういうことよ。気分の謎をバトラが解いたんでしょ。どうして殺人が起こるわけ。わからん。いずれにせよ厄介なことになるぞ。ベアトリーチェ様とナツキ様にご報告申し上げた方がいい。ベルフェは急いでルシネーに報告を。心得た。ちょっと強打、朝食の準備をサボっちゃダメ。そんなこと言ってる場合じゃないでしょ。2日目の朝食は決して静かに取れやしないってわけだわ。嫌な予感がする。源氏だけで済まないかもしれない。屋敷内を確認するわよ。他にも何か起こっているかもしれない。はい、お姉様。おはようございます、夏日様。おはよう。最悪の朝です。ご安心を。誰も部屋へ立ち入ろうとはしませんでした。さあ、不審番をありがとう。電話にお出になられた方がよろしいかと。あと、良くないご報告が妹たちから。良くない報告は後にしましょう。先に電話を取ります。
はよう、母さん。よく眠れた？約束は守りましたよ。私はずっと部屋にこもっていました。もちろん電話もしていません。でも、この電話には出ちゃったよね。それは…冗談だよ。この電話は母さん思いの僕からのモーニングコールだ。おはよう、母さん。人をどれだけ愚弄すれば。バーディーの準備のために母さんには席を外してほしかったのだ。おかげで準備は整ったよ。もちろん主賓は母さんな。何を始めるつもりですか？それは今日のお楽しみかな。大丈夫、待たせないよ。もう始まってる。そうだ、ちょっと待って、声を聞かせたい人がいる。なの？時あんたの夫はここにいる。目も耳も塞いでるからね。話はできないけど、無事なのは分かってもらえたと思う。何が目的ですか？夫を解放して。明日には解放するよ。二つ約束を守ってくれればね。何ですか？一つは、あんたの夫を僕が預かっていることを秘密にすること。屋敷ではそのうちクラウスの姿が見えないと騒ぎになるだろうけれど、母さんは何も知らないから、何も口出しでき。分かるね？わかります。もう一つの条件は、ちょっとしたゲーム。今日の昼の1時になったら、屋敷の1階の一番手前の客室に入り、クローゼットの中に隠れている。客室？どうして私がクローゼットの中などに？ちょっとした隠れんぼだよ。誰にも見つからずにそこで1時間隠れていることができたら母さんの勝ち。もし誰かに見つかったら母さんの負け。負けたらどうだというのですか？別に何もないよ。遊びってそういうもんでしょ。このかくれんぼに付き合ってくれたら、明日には夫を解放するよ。その約束、本当に守るんでしょうね？もちろんだ。母さんこそ守ってよ。約束を破れば、僕にはすぐにわかる。奥様、いらっしゃいますか？おはようございます。ゴーダとカノンでございます。奥様、どうかお目覚めよ。何？どうしたの？何でもありません。使用人が来たようです。もう切りますよ。うん、僕の言いたいことは全部伝えたからね。じゃあ約束破らないでよ。わかりました。 あなたこそ約束を破らないのですよ。違うね、母さんがそれを決めるんだよ。僕に約束破らせないでね、母さん。今日一日母さんを見てるからね。
踊ってちょうだいね、夏日。19年前の罪に怯えながらね。私のターンも順調よ。さあ、ベルもどうぞ。どうせ無駄なんだろうけど、警察通報を通じて内外の通信可否を確認。外線は使用不能、内線は使えるみたい。台風で船も使用不能。クローズドサークルの出来上がりかしら。おめでとう。これでベルンが完全に探偵に昇格ね。はいはい、ありがとう。ごちそうさま。それじゃ、早速ゲーム開始といこうかしら。源氏さんまでかよ。五人も殺されたのか。はい、あんなひどい。ゲストハウスの4人と全く同じだった。すっぱりとひどく鋭利な刃物で首を切られた。僕が深夜勤だったのに不審者に気づけないなんて。自分を責めるんじゃねえ。もし犯人と鉢合わせだったら、命を落としてたのは自分だったかもしれねえんだぞ。その上電話も通じんときた。この天気じゃ船も来んやろ。えらいことになったで。ということは、犯人はまだ私たちの身近にいる可能性が高いということだわ。では何ですか。台風が過ぎて船が迎えに来るまで、私たちは人殺しと一緒にいるというわけですか。大丈夫ですとも。こうしてみんなで一緒にいれば犯人だって手出しは。もなった。そんな、私たちもミスミス殺されはしないわよ。ジョージの仇を討ってやるわ。許さない、許さない。誰が犯人だろうと、何が理由だろうと、私はジョージの仇を許さない。殺してやるわ、殺してやる。はい、皆さん、泣き言は十分ですか。ご静粛に。クラウスさんはまだお見えにならないのですか。さっきから電話をおかけしているのですが、お出にならないのです。受話器が外れていると。いいえ、呼び出し音はします。聞こえていないはずはないのですが。どういうことだ。まさかクラウスおじさんも。やっぱりね。こんな時に不謹慎だけれども、ゲストハウスの4人に源氏さんで5人、もう一人いるだろうと予想はしてたわ。どうしてよ。どうしてそんなことがわかるのよ。あんたが犯人なの。あんたがジョージを殺したの。やめなさいエヴァさん。今はそんなことをしとる場合では。でしょうね。ゲストハウスの現場を拝見した時点で6人の犠牲は読めて当然です。4人しか死体がなかったので、あとの2人は誰だろうと思っていたくらいなので。なんでそんなことがわかるのよ。あんたが殺したの。あんたがジョージを。予算か。エヴァ、エリカちゃん、キリエさん、なんでそんなことがわかるんや。適当なことは言わんといてや。簡単な連想よ。ゲストハウスの犯行現場に書かれていた落書きは魔法陣。魔法と殺人から連想するものを考えただけ。碑文か。そうか、大地の番か。え、どういうことですか。いえ、私にもさっぱり。
そういうことか、魔女め。これはやっぱりベアトリーチェ様の仕業なの。あんたたち何を勝手に分かった風なこと言ってるのよ。私にはさっぱりわからないわよ。説明なさいよ誰か。だからエヴァ、少し落ち着くんや。そういうことです。あの犯行現場の魔法陣を見た時点で、この殺人が碑文の第一の番をなぞった見立て殺人であり、犠牲者は6人であることは想像できていました。ただ魔法陣がそこに存在するだけで、フルドエリカはこの程度の推理が可能です。いかがでしょうか皆様方。じゃあクラウスおじさんは殺されてるってのか。そうだとも決めつけられません。ここに来ないのはクラウスさんだけではありませんよ。もう一人いらっしゃいます。まさか親父。おい、誰か書斎には連絡したんだろうな。もちろんお電話させていただきましたし、ノックもさせていただきました。ですがそのお返事はなく。当主様はご自身の研究に没頭されておいでです。時に電話を嫌い、受話器を外し、ノックを無視することもあります。しかし呼び出し音はちゃんと。とにかく主人の無事を確かめる方が先です。主人の寝室へ行きましょう。皆さんもご一緒に。三流ミステリーも三流スプラッターも単独行動を取る人から死にますよ。はあ、今やこのゲームもまたしっかり。ベアとっては三流だわ。もはや碑文は解かれたというのに、誰が望んでこんな真似を。ラムダ・デルタ教の駒と思われる19年前の男とやらの仕業かもしれません。おっと、そんなはずもありませんが。これまでのゲームですでにベアタは赤き真実で金像が消えて18人以上は存在しない、18人目は存在しないと明言しているわ。そして今回はそれにエリカが一人加わって19人目が存在しないと明言されてる。19年前の男とやらが島に入り込む余地なんてないわ。ならば19年前の男は既存の人間の中の誰かが語っているか、さもなくば。赤で19人目が許されずとも、そこに19人目を紛れ込ませるなど、わらわならば魔女ならば造作もなくやってのけるがな。面白くなってきたぞ。もうしばらく様子を見させてもらうとしよう。それにしてもラムダ・デルタ教にベルン・カステル教名、いよいよに我がゲーム版にて好き放題を始めよった。分かっていてお招きになったのではありませんか。退屈を嫌うわ。わらわも魔女なれば同じこと。この想定外さえも魔女なれば想定される喜びである。よかろう、受けて立とうぞ。受けて立つのは上等だけど、まずい流れよ。わかってる。ですな。様子見を気取る段階とはやや言い難いかと。わかっておる。このまま行けば金蔵の存在が再び蒸し返される。書斎の結界も長くは持たんな。それだけじゃないわ。さらに厄介な展開になるわよ。いい？一手、二手、三手、詰めて、夏日。エリカが全員を集めたのは、むしろ我らには
好都合です。観測者の及ばぬ全ての闇は我ら悪魔のもの。今を逃しては打てぬ手かと。夏日はキング。動けぬ駒なれど取らせることは許されぬ。先手を取ろう。ここで失すると夏日が詰められる。ガープ頼めるか。もちろん。密室トリックもアリバイもミステリーなんて私がまとめて風穴を開けてあげるわ。任せて。私が始末する。厄介なことになりましたな。なるほどな。ラムダ・デルタ教にかかってはわらわすらも駒に過ぎぬというわけか。序盤は駒の損得より展開を急げという。かなわぬな。あの御人にはそうはさせぬぞ。夏日はわらわの使える最後の主。このベアトリーチェと契約する限り決して取ることかなわぬ駒と知れ。クラウスの部屋は空っぽ。ベッドは空っぽだったけど、それまでの5人の殺害現場と同じでおびただしい血痕が残されていたわ。でも死体はない。ないわね。じゃあ死んでない。ないかもね。どういうこと。兄さんはどこにいるのよ。この血まみれのベッドじゃな。考えたくねえが、ゲストハウスと同様に首を切られて殺されたと考えるのが妥当だろうぜ。でしょうな。この出血量では無事を考えるのは難しい。しかし旦那様はどちらに。なんてこったい。第一の晩に6人を生贄にっちゅうのか。クラウス兄さんには自分の部屋の扉を施錠する習慣はないの。私たちは今鍵を開けずに入った。いえ、旦那様にも施錠の習慣が。当家では奥様のお言いつけにより。クラウスおじさんの部屋を開けられる鍵は何本あるんだ。旦那様がお持ちの一本の他にマスターキーが。ああ、鍵がどうこうなんてくだらない論争です。源氏さんがすでに犠牲になっていることをお忘れですか。彼らマスターキーは紛失しています。ですから今やこの屋敷のすべての鍵は意味をなしません。つまらないですね。つまりこの屋敷には密室殺人は今までもこれからも存在しないということです。やれやれ、退屈なミステリーになりました。ジェシカもこんな風に。ジョージと同じに首を切られて。ジェシカ、ジェシカに合わせて。私ジェシカの顔さえ見てないんです。ジェシカ、ジェシカ。待っ
待ちんや、ナシギさん。まだ犯人が近くに潜んでいるかもしれない。一人にさせるのは危険だ。では皆さん、夏日さんのためにも一度ゲストハウスへ戻りましょうか。死に顔を見たって何かが進展するわけではありませんが。お前には心ってもんがねえのか。心？何ですかそれ。そこのベッドに。ベッドくに？え、ジョージは どこなの？おいおい、こりゃどういうわけだ。この部屋はちゃんと施錠していきましたよね。これで犯人がマスターキーを持つことが確実となりました。またしても私の推理通り。そんなことはどうでもいい。どこに行ったんだ、みんなの。ジョージの兄貴たちの遺体はどこに行ったんだ。面白い真似を。さあさあ、ほらほら魔法よ。ベアとのどこのカープが魔法で死体をどこかへ隠しちゃったわ。私たちは全員で一緒に行動していた。だから全員にアリバイがあると。あなたの推理はこうでしょ。実は4人は死んでなくて死んだふりだった。それでみんながいない間にどこかへ身を潜めた。正解かしら。誰の死亡宣言をも赤では出す気ないんでしょ。当然よ。ベアとのパーと違って私はミナリに赤をサービスしたりしないわ。なら喜んで青き真実を使わせてもらうわ。この程度のこといくらでも抜け道は思いつくもの。はいはい、どうぞ。青き真実タイム。まず考えられる一つ目。実は犠牲者は死んでいなかった。死んだふりをしていてこっそりどこかに隠れたのよ。何しろあんたは誰の死亡についても赤き真実で宣言してないものね。たとえ傷口ばっかり見せられちゃっても赤くなきゃそうくるわよね。基本よね。でもダメよ、赤き真実なんてサービスしないわよ。何しろゲームの最後10月5日24時にちょいと一箇所否定すればいいんだもんね。あー、魔女側は有利だわ。バカバトラならこれで終わるところでしょうけど、ベルも違うよね。当然、こんなのは誰もが思いつくくだらない一手。まだ続けるわよ。二つ目、遺体はクラウスが運んで隠した。クラウスは
あんたがさらってどこかに監禁されてるように演出されてるけど、実際はフリーなのかもしれない。クラウスにアリバイはないわ。クラウスが彼らの死体を隠したのよ。ああ、そうよね。赤き真実でクラウスの監禁を宣言したわけじゃないもんね。言うもんね。敵を騙すには味方から、ナチに自分が囚われてるように嘘をついたっと。他には？3つ目、そもそも死体が別人、犠牲者そっくりの身代わり死体をジョージたちは最初から隠れていて、その後に身代わり死体を片付けた。死体は最初から死んでるから島の人数にはカウントされない。死に顔を見て全員が全員身代わりの死体を見抜けなかったと？赤き真実をあんたが行使しない以上、全員が全員遺体の身元確認を誤認した可能性だってあるわ。あんたに誰も人物を誤認しないって復唱要求に応える気があるなら直ちに引っ込めるけど。嫌ですよーだ。そんな挑発には乗らないわよ。赤き真実はね、もったいぶるから効果的なのよ。たくさんの青き真実の中からたった一つだけを選び、赤で叩き切る。そしてその他すべての青き真実はそれが正しかったのかどうかも明かされないまま闇に葬られて消える。その闇こそ魔女の世界。あんたに与えられる真実なんて何も存在しない。この子バカそうなふりしてなかなかだわ。決して挑発に乗りやしない。魔女の闇ってもんが何か本当のゲームマスターのベアテよりよっぽど理解してるじゃない。そしてどうやらガープもそれをよく理解してるみたい。この死体消失の一手、ラムダとベアとの双方にとってなかなか有効だわ。とりあえず私も死体消失について思いつく仮説を三つほど挙げてみた。一つの謎に対し三つの青き鎖だから、三つのうち一つを否定すればいいわけじゃない。三つの鎖をすべて抜かない限りこの謎は貫かれてる。それが魔女狩りの鉄則。鎖は一本じゃ全然足りない。鎖一本で死んでくれるのは吸血鬼程度。魔女に比べりゃ吸血鬼なんて貧弱なもん。本物の魔女は鎖でめった刺しにしなきゃ死なないのよ。殺し屋だってそうでしょ。殺し屋が綺麗に一発の弾丸だけで相手を殺すなんて日本の漫画の中だけ。本当の殺し屋なら弾倉が空になるまで全弾ぶち込むよ。あんただってそうするでしょ。無論私なら。でもこんなのこの子のことだから、赤一つで一刀両断にしてくるでしょうね。彼らの死亡宣言とクラウスの無実、この辺をちょいちょいっと赤で語るだけで私の鎖は3本とも抜けてしまう。まあそれでいいんだけどね。赤き真実が出てきたらそれに合わせて再び青き鎖でめった刺しにしてやるだけのこと。それが魔女のゲームの進め方。ああ楽しい。バトラのまどろっこしい戦いにずっとイライラしてきたから本当に楽しい。ええ、分かってるよラムダ。こんなの第一の番の最初の最初、前哨戦でしょ。そうでなくっちゃ、あんたをボロボロに負けさせて、悔し泣きさせて、床を這いつくばらせて、かきむしらせて、その可愛らしい髪の毛をつかんで床になすりつけながら笑い転げる楽しみが薄れちゃうもの。ごめんね、源氏。そこでゆっくり永眠してたいだろうけど、そういうわけにはいかないの。後宮家の最後の当主、
夏日に死して名を奉公するためにここから消えてちょうだい。見事な切り口じゃない？まさに一刀で切ったのね。こんな真似ができるやつが権限しているの？いやね、これが可能な心当たりのあるやつにろくなやつがいないわ。死体がなければ行方不明。行方不明扱いとは、犯人と疑われ、同時に犠牲者とも疑われる。まさに猫箱の中身そのもの。開かれることの決してない猫箱の中の暗闇こそ、我ら悪魔と魔女の住みか。言って遅かったわね、名探偵さん。どうしてガープ様は死体を隠して回るのかしら。知らない。でもガープ様ってなんかかっこいいよね。なんていうのか、惚れるわ。バカ言ってんじゃないわよ。見張りはどうしたの？人間たちがゲストハウスから戻ってくるわよ。ガープ様。ええ、退散するわよ。これでなんとか夏日の逃げ道を作れたはず。僕の七姉妹ともあろうものが、子供みたい、バカみたい。ガープが五人の死体を無事に移動させたようです。ご苦労であった。しかし次が厄介であるぞ。源氏の死体の消失に多少は驚くでしょうが、彼らの次の関心は再び金蔵の書斎に向くでしょう。書斎の鍵は2本。夏日が全て所持していて幸運であったな。もし源氏に1本を預けたままであったなら、それは今頃ラムダデルタ教の手に落ちていたであろう。どうやらラムダデルタ教は金蔵の死を隠すつもりはさらさらないようですな。お嬢様が築き上げてきた堀も塔も城壁も全て見捨てて戦われるつもりのようだ。おかしな三角対決になったものよ。我らはそれぞれが敵であり、時に意図せずして連携しておる。三つどもえが2対1になったかと思えば、逆に1対2にもなる。ほらあれだ、中国のバトルロイヤル、三国志とやらに似てるとは思わんか。天下三分の計ですが、お嬢様にしては随分と高尚な例えですよ。三国志って三つ国があったではないか。魏と呉と蜀だったか。まるでわらわたちであるな。はて、最後に勝ったのはどの国であったか。最後に統一したのは秦です。お嬢様のおっしゃられる三国は全て滅びました。ほう、これは知らなかった。てっきり
三国のどれかが勝者になったとばかり、魏が圧倒的に優勢だったのではないか。帝位を腹心に奪われ、国を乗っ取られて滅びました。参謀として招き、乗っ取られるか。面白いぞ、ラムダデルタ共鳴。失礼いたします。人間たちは使用人控室にて源氏の死体消失を確認、ゴールドスミス卿の書斎に移動を開始しました。リーチェ、来るがいい。来るがいい、人間どもに。絶対と奇跡の魔女どもめ。我らは幻か。Thank you.